ナス。ご視聴ありがとうございます。10月11日の占いアドバイスをちいかわタロットカードで占いしていただきます。ピンときた選択肢を選んでコメント欄からご確認ください。チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。